状況開始しました。動きがないですね。じゃあちょっと予定とか言いますか。はい、横須賀市、佐原のに来ています。久里浜の、内川にある、原子力核燃料加工工場、グローバルニュークリアフュエルジャパンの工場のに対する原子力防災訓練が今日行われます。場所は横須賀市ので京急線 JR 線久里浜駅のところから、20分ぐらい歩いたところですかね。一応横須賀市のこれ、報道発表で出てた資料です。令和4年久里浜地区原子力防災訓練実施計画ということで、危機管理課というのができてます。災害だけじゃなくて横須賀の場合は原子力空母や米軍の原子力艦、あとこちらの、原子力燃料の工場のに対する、放射能が漏れた時の原子力防災訓練も危機管理として、対応しています。実施訓練場所の今これ佐原周辺の佐原4丁目の、第二公園に来ています。こちらは、町内会の方々が、訓練に参加しています。あと先ほど、警察のパトカーが通りましたけど、訓練を実施しますというあのアナウンスをしていました。その通行人の人、通行人役だと思いますけど、こちらは佐原4丁目第3公園、にから、避難を開始するということです。ゴール地点は、佐原4丁目にある佐原町内会館になってます。徒歩では、数分ですね。なので、そんなに訓練時間は長くないと思いますが、まだそれがちょっと開始されてません。それでその後に
まあ、例年通りなんですが、町内会館で、訓練の後に、なんて書いてあるかな、防災講話を受講するというふうになっています。まあ、危機管理課の職員が前にあれですね、他の久村の方の撮影にもう何年前ですかね、何年か前には来ましたけれども、パワーポイントを使って放射線の、まあ、あと特徴とか、あと防護ですねとか汚染検査とかを説明してました。同様のことがある模様ですが、ちょっと少しずつなんか内容も変化してきているというふうに聞いているので、もう今日そちらも撮れたら撮ります。でちょっと先立ちしました、訓練内容がこれ1から4まで書いてありますね。町内会員はこちらの4丁目の第2公園に集合する。で今現在集合されているところです。で、市の職員から先ほど説明を受けてました。で丸2の候補者過去パトカーが巡回し屋内退避の呼びかけをする。屋内退避の呼びかけたんですね。そうだそうだ。まあ放射線がそんなに物質ですがたくさんない場合はとりあえず外で被爆しないために家の中にまあ、とどまる、または外にいたら例えば屋内に入る、建物の中に入るという形になっています。でそれで3の町内会員は自宅へ屋内退避を行う。あ、これもあったんですね。うん、それで屋内退避後町内会館に集合し模擬汚染検査および防災講話を受講する。あ、この間私が以前にやった時とちょっと違いますね。屋内退避を行うっていうのがなんかなかったような気がします。じゃあこれ今集合してる方々は一回お家に帰るっていうことなんですかね。そうですね。うん、前はその家から公園に集まってきて避難するっていうところだったので、この 4だけだったんですよ、この番号だと。あ、違うな、4が公園だったんですよね。で公園に集合してそこからみんなボロボロ町内会館に避難をしてたんですけど、これ住民が外にいた場合を考えているところですね。うん、なるほど。それと、あ、ここの2が通行人ですね。これは久里浜工業団地の方たちもには、工場が並んでいる他の工場の方とかですねも避難誘導訓練に参加するって書いてあります。で通行人役は、第3公園の方ですね。先ほどちょっとちらっと見てきたんですけど誰もいませんでした。9時前だったんですけどね、パトカーは止まってましたけど。でこちらの第2公園に来たらまあちょっと人がいたという形になってます。それで広報者の、あ、すみません、通行人の丸2ですね、広報者の屋内退避の呼びかけに合わせ警察と市職員の誘導のもと佐原町内会館まで避難を実施する。あ、これがこの間前に見たやつに近いな。はい、それで3ですが、一応原子力、あ、映ってるかな、原子力防災についての模擬汚染検査および防災講話の受講。これはだから第2公園と第3公園から似た人たちが避難してここを集合地点になるという感じですね。でサーベイメーター、これ横須賀市は原子力規制事務所、横須賀市 JR 横須賀駅の近くにオフサイトセンター
あ、じゃないな、オフサイドセンターじゃなくてなんだっけ、あそこは自衛隊総監部の隣にある建物なんだったっけ、 JR 横須賀駅の目の前のところ、あそこじゃないかな、まあ、原子力規制事務所から2台借用すると、うん、規制庁に乗ったそうだよ、ごめんなさい、で、まあ原子力規制事務所から横須賀基原子力規制事務所からサルメーターを2台借用して汚染検査の見学並びに、あとそうだ、事業者 GNFJ ですねと原子力規制事務所による原子力防災講話の受講を行う、とか司会は市の職員がやってた気がしますけど、説明は一応専門家っていうか、まあ工場の、事業者ですね、あの対象となる工場の人と、あと規制事務所の人による防災講話が行われると。はい、で参加関係機関は佐原町内会の人が約30名、栗浜工業団地部会、希望者がいる場合に限るですね、で、GNFJ 核燃料工場です、で原子力規制庁、神奈川県警、横須賀市とのことです。で裏があるのかな、で今9時半の訓練参加者集合で第2公演で集合はされてるんですが、なんか冒頭の説明が終わって今なんか待ってる感じですね、1の参加者は。でまた別の公演、第3公演ではどうなってるかって感じで、で2の広報開始で今パトカーがまたちょっと音が聞こえてきましたけど、この地域をぐるぐる回っているようですね。今何が行われている感じで、9時35分あこれが説明ですね、してましたさっき、40分訓練開始、あれ今56分40分訓練開始、一応訓練は開始になってるんですね。これは候補者が順路にて候補を実施してます。で屋内退避の候補開始、45分で屋内退避開始になってますが、あ、なってるのかな、どう、え、待ってよ、集合した町内会の候補を確認した時点で、町内会周辺地域に対し屋内退避指示を発令しました。住民の皆様は家の中に入って窓を閉め、換気扇やエアコンを止めてください。これは防災訓練の方法です。パトカーがいます、あ、止まりました、あら、こちらは浦和警察署です。本日栗浜地区原子力防災訓練を実施しています。これは防災訓練の方法です。ただいま原子力事業所で事故が発生しております。横須賀市災害対策本部は佐原町内会周辺地域に対し屋内退避指示を発令しました。住民の皆様は家の中に入って窓を閉め、こちらも出てくれました、換気扇やエアコンを止めてください。これは防災訓練の方法です。歩いてこられましたね、防災訓練です。そうです、こちらは浦和警察署です。本日栗浜地区防災訓練を実施しています。これは防災訓練の方法です。ただいま
結構いますね。これは第三公園から、はい、あれ、まあ、向こうの公園の方が大きかったもんね。やっぱりあれか。はい、あ、と言ったら訓練とは関係ないと思いますけど、自衛隊のヘリが上空を飛んでます。ティルトローターのやつですね。歩きましょうよ。はい、はい、まあ一応一般の参加者の方なんで後ろからなるべく顔が映らないようにしてますけど、まあ市の職員にはあの挨拶して、あの撮影は大丈夫なことになってます。はい、まあ、これ一応ですね、あの多分ちょっとあの第2公園にいた人たちが自宅に戻るっていうのが戻ってなかったように見えたんですけど、あのまあちょっとね説明があれなんですけど、屋内退避そのままなんですよね、通常は。そのまま収まるんでしたら。でもあの福島事故で見たように放射線がもうかなり高いし、これからまだ高くなるっていう可能性の時には他のところに避難しないといけません。で、多分あの本当はそういう事態のはずなんですけど、このちょっと整合性がよく分かんなくて、これは今屋内退避してたのところを、まあ、避難所と想定した、町内会館に避難しているということです。事故が続いていたらですね、今この間はそうですね、被爆をしているということになります。はい、風の旅人さんのコメントがそうなんですよね。はい、コメントありがとうございます、書いてくださって。近かったですね。うん、はい、多分あれですかね、収まった後に住民の方々が被爆してないかを、あれですかね、あ、喋ってる、サーベイの検査のことだったみたいです。まあ、避難訓練はここで終わりですね。すごい近かったですね、やっぱり。はい、え、何でしょうか。はい、中井美和子さんです。はい、地元の有志団体、企業から皆様へ送るささやかなクリスマスプレゼント、うん、東の空からメリークリスマス2022年、もう終わってますけど、うん、終わってますね、はい、こんな今言うと、ご協賛いただきありがとうございました。グローバルニュークリアフィールジャパン、本当だ。はい、今 GNF の方がいまして、うん、このあとね、あの今説明するみたいなので、多分工場がどういうことかところかっていうのを説明する。うん、まあ見てよかった。
まあ、横須賀市の中では 大企業にいるのは当たりますもんね。はい、そうですよね。すごいですね。どうしますか。入ってますか。あれでもあの防護服着てる人がいますね。汚染検査するので、うん、本当は外でやるんだけど寒いから中でやるっていう。ああ、それ言ってたんだ。はいはいはい。そうですね。まあ中に入る前にやんなきゃいけないですけど。今日は一応中でデモというか。うんうん。はい、本来はこちらの駐車場とかで、あのサーベイメーターで、汚染検査をしてからあの建物の中に入るという訓練だったそうなんですけど、今日すごく冷え込んでまして、まあ、訓練自体は屋内でやるということです。はい、あ、どうぞお入りください。はい、どうぞ、はい、どうぞ。表面温度だけお願いします。そこにありますんで。はい、はい。一回切るか。一回切ります。